30話、邪魔者どもの解説と考察まとめ。ボルト、トゥーブルーボルテックス、30話掲載の V ジャンプ3月特大号が、2026年1月21日に発売された。前回29話、害虫駆除では、人真珠、マムシの襲来に混乱する木の葉の里が描かれた。はじめにボルトとモモシキの交渉シーンから展開される。ボルトは戦いに備えるため、モモシキの力を借りようと交渉していた。自分の体を明け渡すことを対価としている。モモシキは、人真珠の後にカワキを相手にすることに気づきつつも、ボルトからの提案を受け入れた。モモシキから真術、カーマの使用許可を得たボルトだった。場面は29話現在に移り、ボルトはマムシを相手にカーマを発動した。超大玉ら洗顔、薬眼などを駆使した戦術で、周囲のマムシを一掃、次の戦場へ向かった。その頃、尋問を行っていたコブ、ボルトの内通者を見つけるため、美月を問い詰めていた。この模様を尋問室の外から見ていたコノハマルとサイ、一方のコノハマルはコブの疑いをシカマルからそらすため、嘘の供述をした。コブはこの嘘にも反応、次に尋問するシカマルを呼び出そうとしていた。もう一方のサイは、監知班から人真珠とボルトの侵入の連絡を受け、現場へ警務部を向かわせた。サイからの報告を受けたシカマルは、美月を賛成させようと解放を求めた。この間もマムシの増加は止まらず、その数は50体を超えていた。ボルトに続いて、カワキや第10班もマムシを倒していく。イノジンはこの戦いぶりに手応えを感じていた一方で、コジは慎重な様子を見せていた。30話はここから展開される。この動画では30話、邪魔者どもの解説と考察をやっていこうと思う。このチャンネルでは、ナルトやボルトを他にはない視点で深掘りしていきます。新たな発見や面白さにつながると思いますのでぜひチャンネル登録をお願いします。30話では、マムシを駆除する作戦の模様が引き続き描かれた。大きく分けて4つの場面が展開されている。1つ目は、第10班とマムシによる戦いの様子。前回29話で4体のマムシを相手に流れるような連携を見せていた第10班。しかし今回、倒したと思われていたマムシの1体が分裂を始める。そこでとっさに取ったひまわりの行動が、まさかの美獣玉。シカダイは即座に分裂中のマムシを影で縛り、蝶々に上空へ撫でてもらうよう指示。撫で飛ばされたマムシに美獣玉が命中。木の葉の上空で大きな爆発音が鳴り響いた。里内で美獣玉を使用することは、そのあまりの威力の高さから周囲を巻き込む危険性がある。シカダイはひまわりに注意した。この場面からは新生第10班の不完全な部分が垣間見えたが、成長を感じられた部分もある。シカダイの影縛りの術には、他の奈良一族にはない強みがある。通常、奈良一族の影を用いた秘伝忍術の数々は、自分と相手の影をつなげることで効果を発揮する。ただ前回29話からもわかる通り、シカダイの影縛りは自分から影を切り離しても効果を発揮している。その変化は従来の奈良一族らしく地味かもしれないが、間違いなく戦術に広がりを持たせられるだろう。2つ目の場面では、マムシが分裂を繰り返したことで、作戦は次のフェーズへ移行しつつあった。マムシの増殖は止まらず、すでに100体を超えている。ただ幸いにも、マムシはエイダを探して徘徊しているだけに過ぎず、破壊活動をする様子は見られなかった。手を出さなければ攻撃してくることはない。里のそこら中に不審な生物がいるという異様な光景が広がった。マムシが増えていく様子は、一つの生命体が巨大化しているようにも見える。北欧神話に登場する世界蛇、ヨルムンガンドを彷彿とさせる。里の状況を把握したシカマルは作戦を切り替えた。このままマムシが数を増やし続けると、手に負えなくなってしまう可能性も考えられる。シカマルによるとまだ想定の範疇ということで、次なる一手の内容が気になるところ、個人的には、エイダに変化したおとりを一人用意して、マムシを一箇所に集中させるといった作戦が浮かんだが、皆さんはどう考えているだろうか。もし思いついたことがあればぜひコメントで教えてほしい。3つ目の場面では、コブの要求によって作戦が中断しようとしていた。コブはボルトの内通者を探るため、ボルトと接触したものを問い詰めていた。すでにこのハマルと美月の番を終えており、シカマルの取り調べに移ろうとしていた。そこにサイが入室。コブに人真珠とボルトの侵入を報告し、尋問の中断を提案した。しかし、コブは尋問を続行する姿勢を変えない。シカマルを呼び出した。やむを得ず尋問室へ向かうことにしたシカマル。コジがシカマルのそばにいる科学忍具、ガマコブを懐に忍ばせるよう指示した。この時、ボルトの意にありげな駒が差し込まれる。尋問室に着いたシカマルだったが、作戦に戻りたい様子。里は依然として人真珠の危険にさらされている。木陰屋敷の周辺にもマムシの姿が確認されていた。それでもコブは堅くなに姿勢を変えず、シカマルの取り調べを強行する。実のところ、彼は初めからシカマルを疑っていたという。自分の直感に自信があった。そしてコブはシカマルに提案を持ちかける。提案の内容は、
素直に自分の罪を認めたら刑を軽くしてもいいというものだった。その時、鹿丸の服から顔を出したガマ古文。孤児の合図でイノジンが新天神の術を使用した。イノジンから抜け出した精神エネルギーは、ガマ古文を通じて古部へ侵入。孤児の拠点にいたはずのイノジンが、一瞬にして古部の精神を乗っ取ったのである。孤児の秘策とイノジンの能力が光る場面だった。またこの場面では、古部の強気な姿勢が垣間見えた。この男、意外と侮れない。古部は木の葉にとって厄介な存在かもしれないが、あくまで大名の代理人として動いているに過ぎない。大名の代わりに嫌われ者になっているとも捉えられる。それだけでなく、彼は自分の身の危険を顧みずに取り調べを続けている。自分の直感を信じて行動しているという意味でも、古部は油断できない存在だと感じた。4つ目の場面では、重要な選択を迫られるイノジンの様子が描かれている。古部の体に入ったイノジンは尋問室の状況を飲み込めておらず、いかにも不自然な演技で強引に退出した。休憩という名目で火影屋敷の屋上へ向かう。案の定、イノジンが古部を制御下に置いたことに気づいていた際、鹿丸にイノジンに何をさせようとしているのかを問いかけた。そしてイノジンは古部の体のまま屋上に到着。ここで孤児が講じた策の目的を明かす。彼は古部の息の根を止めるつもりでいた。イノジンは孤児の唐突かつ重要な要求に判断がつかず、固まってしまう。孤児は次の手段に出た。古部に潜ませていたガマ古文を利用。ガマ古文は屋上に現れたマムシに1000本のような任具を飛ばした。これによって、古部がマムシの怒りを買った格好となった。マムシは分裂を始める。そして孤児は、これでいいと発言したのだった。今、イノジンの信念が試されている。ボルト第2部は、これまで以上に現実的な忍者が絡む物語が展開されている気がした。かなり忍者漫画をしているのではないだろうか。秘密裏に情報を集め、時には冷酷に命を奪うこと、仲間の死を受け入れることが求められる。情報と命の駆け引きが複雑に絡んでいて面白い。また、ただ物語が非常に進んでいるわけでもない。今回イノジンが古部を手に勝てるかどうかで迷っていたように、任務を実行する登場人物たちの葛藤が物語にさらなる深みを与えている。人間は合理性だけで成り立っているわけではない。心や信念を重視することで開ける道もあるというところが、作品から伝わる大きなメッセージの一つとなっている。30話では、孤児が鹿丸に指示をした際、ボルトの意味深な様子が描かれていた。このシーンから察するに、ボルトは火影屋敷に向かうと思われる。孤児による指示の内容は、懐にガマ古文を忍ばせるというもの。このガマ古文が古母のふりをしてマムシの怒りを買う形となった。孤児の作り上げたシチュエーションにより、イノジンは古部を生かすかどうかの選択を迫られている。この状況と似ている過去の話として、このハマルと人真珠、祭りによる戦いが思い浮かぶ。このハマルが祭りに萌え木を重ねてしまったことが原因となり、仕留める機会を逃してしまうという内容だった。彼はボルトの参戦によって命拾いしている。倒すべき相手を敵と認識しきることができずにいるという点が類似している。今回のイノジンも、このハマルのように半端な行動をとってしまうのかもしれない。ただ、そこで現れると考えられるのがボルトである。ボルトは応答が取りづらくなっている鹿丸を心配しているということもあり、火影屋敷に向かう可能性がある。さらに、古部の前にボルトが現れることで、古部をマムシから助ける状況が出来上がる。少しでも古部からの信用が得られるかもしれない。たとえ古部からの信用が得られなくとも、有利な状況で交渉できるようになるのは間違いない。次回、尋問による作戦の妨害が終わることで、マムシとの戦いはさらに激化するだろう。30話では、イノジンが新天神の術を応用しているシーンが印象的だった。新天神は山中一族の秘伝忍術の一つで、自分の精神エネルギーを丸ごと放ち、相手の精神に入り込む効果を持つ。イノジンはこの術を応用し、精神エネルギーを孤児の拠点から火影屋敷へ移動させている。精神エネルギーの時空間移動を可能にした。詳しい原理はわからないが、イノジンがガマ古文に新天神を使うことで、遠く離れた別のガマ古文に精神エネルギーが転移、そのガマ古文がエネルギーを射出することで古部へ憑依した忍術と科学技術の融合を感じさせるワンシーンである。孤児の新天神への理解度の高さも感じさせられた。偵察ガエル、別名ガマ古文は、カエルを精巧に模した科学忍具の一つ。生物ではないが、孤児のチャクラを動力源としていることから、孤児の意識の一部が宿っていると言える。イノジンの精神エネルギーは、この意識を経由して古部の元へ移動したのだと思われる。ガマ古文を媒体にして遠く離れた場所へ瞬時に移動できる点は、ボルトの飛来神の術に似たものを感じさせる。ただ、過去にはボルトの飛来神以上に似た例が存在した。志村団蔵の側記、山中風の新天九月呪院の術を覚えているだろうか。山中一族の秘伝忍術の中でも、特に異質な効果を発揮する術である。
自由札をつけた傀儡を操作することで敵に攻撃できるだけでなく、この傀儡に反撃した敵の意識と傀儡に入った術者の意識を交換することもできてしまう。実質的に心転心を遠隔で操作し、成功すれば対象の元へ一瞬で意識を移動させることができる術となっている。今回のイノジンは心転傀儡呪印のような形で心転心を使ったと言えるだろう。また今回の心転心の使い方には瞬間移動の他にもう一つ利点があると思った。心転心の最大のリスクは本体が無防備になることにある。特に放出した精神エネルギーを外してしまった場合は大きな隙を生むこととなってしまう。今回の使い方はこの危険性を抑えることにも成功している。体を安全な場所に残しながら遠く離れた場所へエネルギーを飛ばすことで本体を狙われにくくしている。個人的に既存の術をうまく活用する池本先生の発想力に驚かされた場面だった。以上が最新30話の解説と考察になります。過去の解説、考察動画では30話時点でもまだ明かされていない内容に関する解説や考察もしていますので、よければ視聴していただけると嬉しいです。ここまでの内容は個人的な妄想を多分に含んでいます。多めに見ていただけますと幸いです。今回の動画に関する感想や意見がありましたら、コメントで教えていただけると嬉しいです。もしこの動画が面白いと思ったら、高評価とチャンネル登録をお願いします。ご視聴ありがとうございました。